潮干狩りに来ました。通るぞ。思ったよりね、大きいのが取れてますね。調べた鏡貝ってやつみたいですけど、この鏡貝ってやつがたくさんあります。ここにね、今から塩水入れます。塩水をね、入れました。泥を吐き、1日ぐらい待ちます。これ一晩ね、砂抜きしたやつです。開けますよ。どうなってるか。あー、いい感じですね。はい。食べます。できました。超美味しそう。いただきます。うん、おいしい、おいしいです。超巨大ハマグリ。あー、汁が取れちゃった。いや、ハマグリの汁取れちゃった。はい、顔の大きさぐらいあります、ハマグリ。最悪、いただきます。うん、うん、大あさりみたいな味がしますね。とても、とても美味しいです。よし、いい感じ。アサリバカ買い、鏡買い、フルコースです。美味しいです。アサリうどんができました。食べます。いただきます。アサリうどんです。いただきます。うまい。書いてあげます。
食い終わりましたね。美味しかったです。ということで食料調達大成功でございます。あのね、アサリを狙ってたんですけど、ハマグリとかバカガイってやつ、あと鏡ガイと呼ばれるやつが多くて大満足ですね。またね、今シーズンもう一回ぐらい行って次はどっさりと取ろうと思います。バイバイ。